Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 3, 100 Poets, 1 Verse. Module 2, Poem 1 to 3. Presenting Human Emotions. Images of changing seasons and loneliness in love. UGC EPG Pathshalae Yokoso. Deri Daigaku Higashi Asia Kenkyu Kano Unita Sachidanand to Moshimasu. Paper 3, Hyakunin Issue. Module 2, Uta Ichi kara 3まで 人間の感情を表す 季節の移り変わりと恋の感傷 歌1まず歌1を読みましょう。秋の田の刈をの伊予のトマをあみ、我が衣では梅雨に濡れつつ、もう一度読みます。秋の田の刈をの伊予のトマをあみ、我が衣では梅雨に濡れつつ。ここに気をつけていかなければならないことは2箇所にあります。刈をの王と伊予の王。この2箇所の王は書くときには法ですが、読むときには王になります。ですから読むときに気をつけなければなりません。この歌の大事なポイントを見ましょう。この歌で農作業の辛さが湧いて、晩秋のわびし静寂さが見られて、有限の美が示されています。この歌の作者は天智天皇は626年から671年まで生きていて、第38代天皇です。中富の鎌足りと総河氏を滅ぼし、大化の改新を断行しました。大津宮に戦闘して即位をしました。皇后年弱を作り、近江領を制定しました。天智天皇は平安時代の天皇の祖先として尊敬されており、それに農民の苦労を理解するような天皇として知られています。この歌の意味に入ると、こうですね。秋の田の刈小屋は、トマの目が粗いので、私の袖は梅雨に濡れていくばかりです。という意味になります。
この歌の出典は五選集で、六秋中大知らずです。天智天皇行政302の歌です。語釈と文法に入ります。仮法、仮用ですから、まず前に言ったと同じように、仮法は仮法になりますが、読むときにね。ですから、仮違法は仮用になりますが、仮法、仮違法の制約で語調を整えるために、重複させて仮法の違法としたとする説と、仮法と仮違法の掛け言葉とする説があります。収穫のために建てた仮小屋ですね。トマ、ガヤやスゲなどを編んで屋根などを覆うのに用いるものです。お、点々にで、何々が点々なので、衣で、袖、つつ、反復、継続を示す接続動詞です。解説ですが、万葉集に作者不詳の作者は知らないことですね。作者知らないで、秋田仮法を作り、我がおれば衣で寒く強そおきに、労働家が天智天皇行政として伝わっています。天皇が農民の苦労を思いやって作られた歌と解され、平安貴族が天智天皇を上代の名君として拝めていたので、これを関東に置いたとされています。丸谷才一は下の句に恋歌の層を読み取り、合国、豊穣と万食を祈る呪術の言葉と指摘します。杉田家は歌恋で、僕は働きマン。雨で服が濡れても乾かす暇はない。今日も夜通し田んぼのボロ小屋で仕事中と跳躍します。これから歌2に入ります。まず歌を読みましょう。春は過ぎて夏日に照らし、白鯛の衣を干す町、天のかぐ山。もう一度読みます。春過ぎて夏日に
けらし、白たえの衣干す町、天のかぐ山。ここに気をつけていかなければならないところは2つあります。白たえの絵は書くときには白たへと書きます。でも読むときには白たえと読みます。もう一つのところは衣干す町。読むときには町ですが、書くときには手風と書きます。この2つのところに気をつけて読んでください。もう一度読みましょう。春過ぎて夏日にけらし、白たえの衣干す町、天のかぐ山。この歌のポイントも見ましょう。この歌に描かれている山は、山の緑と布の白さの美しさと、山は天井から降りてきているような感じを与えているのはとても美しいことだと思います。この歌の作者は持統天皇ですが、645年から702年まで生きていて、第41代天皇です。天智天皇の第二王女で、天武天皇、天智天皇の弟の皇女です。都を藤原京に移し、文武天皇に上位後、太上天皇と呼ぶようになりました。この歌の意味に入りますと、春が過ぎ、夏が来てしまったらしい。白い衣を干すという天のかぐ山に、この歌の出典を今読みます。新古今集の3、夏、大知らず、持統天皇の大歌で175番目です。語釈と文法に入ると、肉切れですね。春1から3月までで、夏は4から6月。けらし、ける、足すらし。過去水定の助動詞、終止形です。白たえの枕言葉。衣、たもと、袖、雪、雲、運ね。帯、たすきなどにかかる言葉です。白たえは、梶の木の皮の繊維で織った布です。手風というの鈴まったもので、伝聞の意味です。天のかぐ山、天のかぐ山、うねび山、耳なし山、
とともに大和三山の一つです。解説ですが、万葉集に春過ぎて夏来るらしい白鯛の衣を干したり、天のかぐやま28があります。こちらの方が実験的であります。現歌、改悪したという評価もありますが、大岡誠は長い歴史的時間への階層をも含んだ形で成り立たせようとすると開始。吉海直人も一種の伝説的関連世界、幻想風景として衣を干す手風が機能していると論じます。父、天智天皇には有名な大和三山の妻争いに関する伝説の歌があり、ぬかたの大きみをめぐる三角関係が歌の背景にあるとの説があります。跳躍は太陽はギラギラ、眩しい山の緑を背景に、洗濯物はキラキラ、夏が来たと訳すこともあります。3番目の歌に入ります。まず歌を読みます。足引きの山鳥のを書くのは王です。リンゴを食べますと王と同じですが、しだり王の長々しいよを一人かもねん。もう一度読みます。足引きの山鳥の王のしだり王の長々しよを一人かもねん。歌人は柿の元の人丸です。この歌のポイントを見ましょう。大事なポイントね。この長さを時間の長さとして考える。もう一度読みます。ポイント。Repeat. Point. おの長さを時間の長さとして考えることの面白さ、ここに入っていると思います。山鳥を人間の声の鑑賞として捉えているのも面白いです。この歌の作者は柿の人丸の生まれた年と、あと死んだ年は知られていないんですが、万葉集第2期の歌人で36歌仙の一人です。大友のやかもちは、三子の門、木のつらい木は歌の一人、歌の聖として呼ばれています。兵庫県の明石市に
ひとまる神社があります。この歌の出典は、水州の13恋さん大知らず1078番目です。語釈と文法に入ります。足引きの枕言葉、山、峰などにかかります。山鳥、キジ、メキジ、カノトリ、キジに似るが全体に光沢のある尺動色で大羽が長いです。雌雄は峰を隔てて寝ると言い伝えられ、一人寝の例に惹かれると思います。また、その尾が長いので、山鳥の尾と続けて流し尾などの上言葉として用いられています。しだりをしだるの連用形足すおで、長く垂れ下がったおの意味です。かもねんかは疑問の係助詞で、結びはで、水量の助動詞連体形です。もは脅威の係助詞です。早速意味に入ります。一人寝をするという山鳥の尾が長く垂れているように、秋の長い夜を私は一人寂しく寝るのだろうか。解説です。万葉集に思いも加熱足引きの山鳥の尾の長き死のように続き、ある本の歌に曰くとしてこの歌が出ています。作者は不明ですが、上言葉、助詞ねの技巧で一人寝のわびしさを潜めているし、姫やかに、またおおらかに歌い上げており、火星人丸に結びつけられたと考えられています。一人寝しているのは男か女かどちらでも解釈可能でありますが、橋本武史は男性の歌として味わうべきものであろうと述べています。跳躍は君がいないと夜の長さが全然違う。一人の夜はすごく長いんだと言っていますね。